こんにちは、野菜の日チャンネルです。今日はいつもある材料を使って気軽に作れるキッシュをご紹介します。パイシートも生クリームもいらず、オーブントースターでもグリルでも気軽に作っていただけます。野菜たっぷりでヘルシーなキッシュはさっぱりしていて美味しいのでとってもおすすめです。最後までぜひご覧ください。まず、じゃがいもは皮付きのままラップをして600ワットの電子レンジで3分加熱します。玉ねぎは1センチ角に切ります。ベーコンも同じように1センチ角に切ります。フライパンにオリーブオイルを入れて中火にかけます。ベーコン、玉ねぎを入れて炒めます。塩コショウを加え、玉ねぎが透き通ったら火を止めます。加熱したじゃがいもの皮を剥いて1センチの厚さに切っておきます。トマトは1センチ角に切っておきます。耐熱容器に合わせてオーブンシートを敷きます。容器から飛び出した部分が焦げやすいので気をつけてください。春巻きの皮を入れて、容器から飛び出した部分を折りたたみます。じゃがいもを重ならないように容器の底に並べます。次に玉ねぎとベーコン、トマトの順に重ねます。ボウルに卵を入れて混ぜ、牛乳、塩を加えて混ぜます。容器に流し入れてピザ用チーズを散らします。お好みでドライハーブを散らしてください。オーブントースターやグリルで20分から25分焼きます。オーブンで焼く場合は200度に予熱をして同じ時間焼いてください。5分くらい焼くと春巻きの皮に焼き色がつきますので、アルミホイルをかぶせて引き続き焼いてください。卵液がしっかり固まっていれば焼き上がりです。じゃがいもは生のままでは火が通らないので、必ず加熱してから入れてください。かぼちゃやさつまいもに変えても美味しいです。
パリパリの春巻きの皮とジューシーなキッシュが美味しいですよ。今回は作りやすいように2人分のレシピをご紹介しています。人数に合わせて材料を増やしていただく場合は、オーブンで焼いていただくといいと思います。冷蔵庫にあるものを組み合わせて、オリジナルのキッシュを作ってくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。次回の動画もぜひご覧ください。